ジジイの一人旅、日本全国観光スポット行ってこーい。皆さんこんにちは。軽自動車で全国を行ったり来たりと旅をする陳平カンタです。さあ始まりました、日本全国観光スポット行ってこい。今回は茨城県北部の紅葉の名所をピンポイントで巡ります。ということで、夜明け前にやってきたのは高萩市の山間部、花抜き渓谷。なぜ夜明け前にやってきたかというと、人混みを避けるためである。ここはそれほど美しい景観をめでることができるのだ。そもそも全国の観光スポットはどこへ行っても混雑が予想される。また入場無料のところも多く、駐車場も24時間空いているところも多いのだ。故に私はいつも夜が明けるのを待つ勢いで旅をスタートする。言うまでもないが、早朝は小鳥のさえずりが鳴り響き、すがすがしい気分になり、ゆっくりと風景を楽しめる格好の時間帯なのだ。ということで、錦秋のもみじをめでる前に、駐車場の目と鼻の先にある滝巡り。落差はあまりありませんが、澄んだ水底を見てみると大きな一枚岩。小川のせせらぎもそうですが、滝が流れ落ちる様を見ているだけで心が安らぎます。右側には幅は小さいながらもかなり落差がある滝が流れ落ち、その奥には水しぶきを上げ、エメラルドグリーンに輝く滝つぼに豪快に流れ落ちる乙女滝。映画のワンシーンに出てきそうな幻想的な風景。まるで絵画のようではないか。マイナスイオンを浴びた後は、そろそろ茨城県の紅葉の名所、潮見滝吊り橋へ。ここから吊り橋までの道のりは約 1.5 キロとまあまあの距離がありますが、期間中は交通規制が引かれ、徒歩でしか行くことができないのである。その分、道中には紅葉街道と呼ばれる色鮮やかな景色が連なり、赤、オレンジ、黄色、緑などの色彩豊かなグラデーションをゆっくりと楽しむことができ、身も心もリフレッシュできるのだ。このように朝日に包まれたもみじはライトアップとは一味違った色合いを醸し出してくれるのだ。これも早朝の楽しみとも言えよう。一面真っ赤に染まる紅葉も綺麗ですが、色とりどりの木々が広がる野山は今だけしか見ることのできない自然の造形美。まさに息を呑む美しさなのです。その先にはまるで森の中に迷い込んだような風景、異世界が広がります。ここから先が遊歩道。ふと正面を見てみると、土竹山登山口入り口に大きな木が一本。立ち寄ってみると、小滝沢の山桜、花子さんとな。とぐろを巻いたように絡み合っていて、タンコブのようなものが無数。果たしてどんな桜が咲くのだろうか。ちょっとだけ気になりますよね。遊歩道脇には花抜き川が流れており、先へ進むと奥深い山奥の雰囲気。突然道端に何やら文字の書かれた丸い石を発見。なんだこれ。気になるので調べてみたら、詳細は分からずじまい。おっ、やっと吊り橋が見えてきた。
ここが茨城随一の紅葉の名所、潮見滝吊り橋なのだ。吊り橋を渡りながらの風景も色鮮やかで情緒があふれてますね。ほんの数週間しか楽しむことのできない日本の文化、紅葉狩り、日本全国を旅してみてはいかがでしょうか。お察しかもしれませんが、この動画は時間を逆戻しして編集しているのである。実は夜明け直後はこの潮見滝吊り橋でゴールが滝巡りというわけ。何のために種明かしをしているかというと、吊り橋はそれほど混雑が予想されるということを伝えたいためである。特に撮影目的で訪れる方のために。陳平カンタは旅を続ける。そこにまだ見ぬ風景がある限り。